ってんのあんた。あ？そこに座って。あ、行くよ。ちょいちょいか。あんた歩けないの？腰が痛いの？早く。じゃあお家帰ろう。腰が痛くて歩けないから。車来るよ。自転車来るよ。な。暑いよ、そのことねんねん。じゃあ、先行ってんの。な、ほら、ほら、行くよ。